どうも、大木戸先生撃破 RTA 研究者です。今回は、バイナリエディタを利用したイベント作成に挑戦してみました。まずは、通常のキクコ戦をご覧ください。私は四天王のキクコ。あんた大木戸のジジイに可愛がられてんだって。ジジイ昔は強くていい男だった。今じゃ見る影もないがね。ポケモン図鑑作ってるようじゃダメだ。ポケモンは戦わせるものさ。レッド、あんたにも本当の戦いってものを教えてやる。ということで、以上が通常のキクコ戦イベントです。これを見ていて思いました。大木戸が挑戦者としてやってきたらキクコはどんな反応をするんだろう？ということで、早速見ていきましょう。大木戸を主人公にする方法については、前回の大木戸博士になってみたの動画の通りです。では、早速話しかけてみましょう。隠しイベントスタートです。まさかあんたがここに来るとはね。あんたが研究に没頭するようになってからも、私は戦い続けた。そして四天王になり、たくさんの挑戦者を倒し続けた。でも、心は満たされなかった。その理由が、今はっきりわかったよ。あんただ、私はずっとあんたを倒したかったんだ。さあ、本当の戦いを、始めようじゃないか。というわけで、隠しイベント大木戸 VS キクコ、お送りしました。もちろん、内部データにこんなイベントは用意されていません。セリフを含めて、全部バイナリエディタを使って作成した自作イベントとなります。もちろん、実機人力で再現可能となっています。みんなもバイナリエディタを導入して好きなイベントを作って楽しもう。というわけで、今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。